これまでいろんなことに挑戦したよ。いっぱいチャレンジして、いっぱい失敗もしちゃったけど、落ち込んだりもう無理って思うこともあったんだ。きっとみんなにもあるんじゃないかな。そんな時はね、一休みしてもいいんだって思うことにしてるんだ。おいしいご飯をたくさん食べて、頭を空っぽにして、お昼寝しちゃうのが一番。あ、もしかして今笑った？それでいいずら。雲が空に浮かぶように、水が流れていくように、心の赴くままに動いていれば、きっと素敵な場所にたどり着ける。いつも頑張っているみんなに、マルからとっておきの言葉をプレゼントするね。それでは聞いてください。やあ、幸運流水。